昔々あるところにおばあちゃんとおじいちゃんがいました。おじいちゃんは山へとことこ走り木を伐採して、おばあちゃんは川で魚を釣りをしてました。その時ある T という鬼がやってき、おじさんとおばさんを鬼ヶ島へ連れ去れました。その時竹から竹王子が出てきて、そしておじさんとおばさんを助けに行きました。その時の途中、一人目はゴリラが仲間にしてくれとやってきました。二人目は馬が仲間にしてくれとやってきました。三人目はドゥルルルン、神様です。神様が手伝ってくれるというのです。そして鬼ヶ島へ行き、その4人で鬼をやっつけ、おじさんとおばさんを助けました。そしてその後